コメントでの質問を抜粋してご紹介させていただきます。シェアもね、した方がいいのかなというのもありました。失敗と思われる時にどうするか、ダメじゃなくて OK にする方法もご紹介していきますね。まずは瓶詰めをしてね、仕上がった時に瓶の中の水がね、減った場合です。じゃがいもばかりをやりましたが、水がかなり減っていたという内容でした。考えられることといえば、じゃがいもがね、収穫からかなり時間を経って乾燥してしまっている、水分を吸ったのが原因かもしれません。スポンジ状態だと言えるのかもしれませんね。こんな感じで減っていたとね、仮定して対処法をお伝えさせていただきますね。方法は2つありますよ。1つ目は、煮沸が終わって引き上げた時に水分が減っていたことに気がついた場合ね、まだすごく熱い場合ですよ。開けて水分を足して再度加熱したらいいのですけれども、すぐに開けるとね、中身が飛び出す恐れがあるので危険です。そこはね、2、3分置いてもらった方がいいですね。それから開けてみましょう。そしてこの場合は熱湯ね、必ず熱湯を足して熱いお湯からね、煮沸していきますよ。なぜ熱湯かというと、耐熱ガラスじゃない安い瓶の場合ね、うちみたいな安い瓶しか使わない場合でお話をしていますけれども、温度差によってね、瓶が割れてしまうということと、次のね、煮沸時間に影響していきます。時間がね、変わってきますということですよ。なので、この場合は熱湯をご用意いただきたいのです。例えばね、取り出したばかりの瓶に水を入れてしまったらもう大変よ。簡単にね、瓶は割れてしまいますよ。中身と同じ温度ぐらいのお湯を入れると思っていただいた方が分かりやすいかもしれないですね。ほんの少し冷めただけであればね、ほんの少し冷めたぐらいのお湯を入れるという感じですよ。中身も熱く、鍋のお湯も熱い場合は10分。そしてほんの少し冷めたかなというような場合は15分ぐらいね、ちょっと時間を追加するとか、そういう感じで大丈夫ですね。これでやり直せば失敗ではなくなりますよね。2点目のやり方です。先にじゃがいもを茹でてから瓶詰めをしてもいいかもしれませんね。5分も茹でれば水分はじゃがいもがね、吸うと思いますよ。その茹で汁も一緒に瓶に入れるといいですね。その場合は具から先に入れて、汁は後でゆっくり少しずつ入れていただくとね、いいと思いますよ。瓶に温度をなじませると瓶が割れることもないはずですよ。次のご質問です。瓶に水が入ってしまって失敗しましたという内容でした。これはパッキンの劣化かもしれないし、蓋を閉めるのがね、緩かったのかもしれませんね。瓶に水が入った場合も、すぐに開けずに2、3分ほど置いてから開けてくださいね。瓶の中に水が入っているということですけれども、基本的にね、鍋の水はきれいなお水を使っているはずですから、そのまま使っても私はですけれども問題ないと思いますよ。ただね、調味料は薄くなりますので、少し足すなりする必要がありますね。でもね、もし気持ち悪いよという場合は、水分を全部入れ替えてくださいね。調味料も新しくしてください。失敗にしない方法としてご紹介するのはね、まず上の水を捨てますね。もしくは、全部入れ替えますね。もし味が薄いのなら調味料を適量足しておきます。そして再度煮沸しますが、方法をね、ちょっと変えていきましょう。取り出してね、すぐ2、3分の場合は15分の煮沸で大丈夫です。もしね、まだ瓶が熱いという場合ですけれども、鍋のね、お湯も熱があるまま、そのまま使えます。そのまま置いておいてくださいね。もしお湯が足りないようであれば、お湯を足してご用意くださいね。そして瓶を入れて3分程度、まずは煮沸した後、一旦ね、取り出してみてください。3分でいいと思うよ。そしてね、もう一度ね、締め直してほしいんです。そうするとさらに締まるはずです。
ちょっとね、ここは頑張ってグイッと締めてみてくださいね。そして鍋に残して残りの12分、合計15分を煮沸をしていきます。次はフードドライヤーでパリパリに乾燥させて、長期備蓄をしようとね、真空パックにしたら、果物が尖っていて袋が破れましたという内容でした。あるあるですよね。そういう時は袋にね、コピー用紙とかね、キッチンペーパーをね、両サイドに入れていただいて、その中にね、乾燥野菜や果物を入れて真空にすると、袋がね、破れるということを防ぐことができます。缶詰の場合も、真空の場合もね、長期備蓄保存をね、目的としていますので、作る時のね、ほんの少しの失敗なら全然大丈夫。少しのね、手間で補えることもあります。失敗をね、OK にしながら長期備蓄をね、大量にしてまいりましょう。次回は瓶詰めをね、始めると最初はね、最低限で十分できるんですけれどもね、でもだんだんね、揃えたくなっちゃいますよね。私もね、買ってよかったなと思うものもあったし、これ失敗しちゃったよというものもありました。 Amazon で意外や評価が悪くてすごく安かった、だけどすごく良かったというのも実はありました。購入したね、値段も含めてご紹介していきたいなと思います。最後まで見ていただきましてありがとうございます。チャンネル登録とグッドボタン、コメントでの応援をよろしくお願いいたします。では次回の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございます。感謝します。